番外編。はい、番外編。浮気せいや誠実な、あ誠実そうです、ね、生まれてこの方嘘ついたことないくて、はい、誠実な男、ね、誠実な男で通ってるんですけど、誠実な男なんですが、この結婚線の、はい、この、 上にちょろちょろってこう線が細かい線がこうあるの分かります？いやちょっと分かんないですねここ見るとそうなんですね。ここの線がちょっと上にある人っていうのはやっぱり女性にモテる方なので、あ、まあ、それは否定してないですね。そうですか。なので、はい、ちょっと誘惑にね注意しましょうっていう線がありますね。誘惑には強い男なんで、そうですね、僕一途なんで全然大丈夫です、はい、あそうなんですね。なのでもしこの線、この結婚線、男性も女性もそうなんですけど、うん、上にあると結婚してからあと気をつけましょうねっていう。なるほどね。でこの結婚線の下に線が細かい線がある場合は結婚する前から続いてる人と気をつけましょうねっていう線なので、なるほど、それがバレない線みたいなのがあるんですか？バレない線っていうのはどうでしょう。あでもね、悲しいかな、右と左の手相が似ているので、あまり嘘がつけないタイプじゃないかなと思うので、まあ、誠実で通ってますからね。右と左がちょっと違う方っていうのも結構いらっしゃるんですね。その方って意外とポーカーフェイスだったりするので、その特徴が あまりバレにくいっていうのもあるんです。あでもちょっとなんか違いますねここね。ほらこっちの線が多かったりするからちょっとやばいんじゃないですか。まあ、僕でも嘘ついたことないんで。そうなんですね、まあ、そういうことにしておきましょうはい、ね、その線がほら右に、ね、線があったりなかったりとかするの で、おかしいですね、やっぱり人によってねバレるバレないがありますから、ぜひチェックしていただけるといいかと思います。どうやらバレないようで、そうですね、安心しました、はい、大丈夫ですかこれ流して大丈夫と思います。じゃあ番外編で私も、はい、じゃあ結婚とかどうですか、はい、結婚現在独身でしょうか。あいろいろありました、ね、ありますね。あいろいろあるのね、わかりました。はい、で男性も女性も結婚線はこの脇に出てる線が結構結婚しててもしてなくてもはっきりしてる方っているんです、独身でも。その線がくっきりしてる人は割と恋愛体質だったりするので、独身の人でもここくっきりしてる人っていうのは割とこう結構好きになりやすい、あ、うん、なんか恋愛体質の自分が好きになりやすい、そうですそうです、うん、タイプだと思いますね、はい、はい、で、今おいくつですか？今31です。はい、ってことは大体この真ん中あたりが35ぐらいだって言われているので、まあちょっとね、その前後今進行中の方もいればもうちょっとしてから結婚する可能性もありますね。はい、でやっぱり山崎さんもほら見てください、この線がひだひだがほらこういう風に、ね、くっきりしてらっしゃる。で結構クリエイターの方も多いんですね。プログラマーとかこう手を使ってお仕事されたりする人ってこういう風にひだひだの線が指紋みたいにここしてるので、やっぱりすごく繊細な感覚を持ってらっしゃると思うんですね、はい、でここまでここね感情線がここまで行ってるんです、ね、ここまで行ってる。で結構そういう方はやっぱり最後まで、自分でやってることを、ね、頑張る人だったりするので、逆に根を詰めすぎないように注意してあげるといいと思います。ね、やっぱ納品まで最後まで作品をやるみたいな、そういうことがあるのでここの線がすごく粘り強いと思うんですけど、ね、はい、何でしょう、どこに何が気になるとかありますか？ここの庭かなんか手相師に見えてもらう、この鎖みたいのが結構疲れてる線みたいな、はい、うん、あそうですね、ここって、感情線でこういうふうにこうね島って言うんですけれど、これは2つ意味があって、1つはそういうふうにメンタル的に結構疲れてたりとか、まあ、あまりそれが根詰めちゃうとうつ病になっちゃったりとか、メンタルヘルスに関わるんですけど、それ以外の意味としてはそのことについてすごく一生懸命やってるんだよ、だから夢中になってこの線がこれでできてるっていう可能性もあるので、はい、で逆に健康を見た時にいいのはこの生命線の、ここ生命線なんです、はい、下の方なんですね、はい、でここの下に横に線がシュッシュッてこう横になったり、こう横にねこういう細かい線が出ると、例えばここの溝がすごく浅くなっていたりとか、薄くなってる時もやっぱりあるんですね、カサカサしたり、そういう時は結構疲れが溜まっているので、休むようにしてくださいっていうアドバイスをしています。あ、じゃあもう、はい、なんか日に日にこう変わっていくっていうのもあるんですか？そうですね、手相は基本的に3ヶ月で大体変わるって言います。なぜかというと
人の細胞って90日間でだいたい人、ね、あの変わりますって言いますけど、だいたい脳にある刺激とかそういったものが手に現れてくるっていうことなので、例えば行動が変わったり何かすごく印象的な出来事があって、あの気持ちがすごく変わった場合は手相も変わります。だから元々ある線が薄くなったり濃くなったりするので、ぜひ時々ね写メを撮ったりコピー機でコピーってこうやってねスキャンしてもらって手相をあの見ていくと、結構この間これなかったけど急に目立ってくるようになったなっていうのがあるので、なんか向いてる仕事なんかあります？私そうですね、なんかミュージシャンとか。ああでもなんかすごく芸術的なセンスはあると思いますし、ここに引き立て線といって、あの人からすごく引き立てられる線が2本3本ってありますので、やっぱりいろんな人とチームを組んであのやっていくのがいいかと思います。もともとあんまりなんですか、組織に属してなんか自分でなんかやるっていうのではフリーランスなんだけれども、だけどみんなでチームでこう上の人とか全く違うつながりの人と一緒にやっていくとすごくいい才能が発揮できると思います。もともと何ですか、考えがすごく長く続きますし職人肌なところもあると思うので、はい、そういったプロフェッショナルな才能を生かしていただけるとさらに伸びると思います。じゃあバンド活動とかそうなんですね。あ、バンドやってらっしゃるんですね。バンド、にわかのバンド、ね、はいはいはい、そうですね、だから自分の好きを生かしていただくとお金でやってきますので、ぜひですね、はい、見ていただきたい方ははい、これなんかお客さんとかにもやっても、ね、そうですね、こういうのって勉強できるんですか？できます、できます。私は教えてますので、あの結構講座とかお仕事集客のために、ま、ワンポイントでもいいので教えられますので、ぜひご興味ありましたら楠木の方に、はい、それいいですよね、はい、施術の合間に、はい、結構、ね、そうですね、そういう好きな人いるから、はい、ちょっと見てあげますよ、うん、そうなんです、まあ、別にお金取らない、うん、あ、そうなんですよね、はい、結構四柱推命勉強してたんですけど、途中で、ね、難しいってやめたんですけど、そうなんです。だから手はなぜがいいかっていうと男性の方が興味があるんですね。あの結構ほら自分の手って、あの占いって女性が好きですけど生年月日とか見ても分かんないじゃないですか、うん、なんだけど手っていうのは必ず自分の、一部なので、あ、じゃあ俺の手どうなんですかっていうことがすごく多いんですね。なのでお客様 の, あ の, そのサービスとして手相をやられるとすごくあのいいと思います。それが実はお客さんを呼んできたりとかっていうことも結構ありますので、はい、なんか合コンにも良さそうですね。そうですね、合コンでやるやついますよね。やってます、やってます。だから結構男性も女性と親しくなるために、あ、ちょっと手相見せてよとかって言うと、うん、あのえー、ってなっちゃうスキンシップなのでもう今から覚えるか教えますので、怪しい、あのよかったらサロンでね、お客様に興味のある方で、あのね、1回とか2回とか3回とかやっていただければ、あのお安い値段でね、あの教えることもできますので、はい、柏のあれガールズバーとかで、そうですね、でも本当にね、本当にいいですよあのみ、あのそういうねバーとかはね本当にモテますから。お、これは手相をやるしかない、弟子入りするしかない、ね、弟子入りするしかない。現在あの弟子を募集中です。不純な動きで、はい、じゃあ山崎さんは今後ね、また手相を勉強するということで、手相をプラス電気で電気多いな、これ電気や市役所の仕事で、そうですね、はい、ということで、はい、ぜひ先生のところに勉強したいという方は、はい、ではお待ちしております、はい、ありがとうございます、はい。